今日は全国的に強い雨、強い風に注意が必要です。まず、報告を見ていただきますと、高知県の土佐市から、雨の報告をいただいています。かなり 雨の音が激しく、なっているといった報告がいただいてますけれども、このようにですね、現在高知県中心に、かなり、強い雨ということになっています。天気図を見ていきますと、今日の夜9時の天気図ですが、西日本の南を東進する発達した低気圧と、元台風12号から変わった温帯低気圧の北上、それから、北陸地方にも新たに低気圧が発生するなど、全国的にですね、低気圧の影響で雨、風ともに強くなってくるということになります。では雨雲の変化を見ていきたいと思います。現在室戸岬でかなり発達した雨雲がかかっていますけれども、その雨雲徐々に東に進んでくる見込みです。それに伴いまして、各地で激しい雨ということになりまして、午後は東海から関東地方が強い雨ということになります。また特に東北の北部沿岸部では東寄りの風が吹きつけて、雨も強くなり風も強くなり暴風ということになりますので、外出の際は十分注意していただきたいと思います。では天気アイコン見ていきたいと思います。西日本、鹿児島など九州などは徐々に天気は回復してくる見込みです。広島や高知などもですね、徐々に雨雲はばらけてきていますので、天気は回復しますけれども、今日一日雨具は必要といった状況となります。一方、東日本、や北日本などではこれから雨本降りということになりますので、雨具は必要ということになります。